ウクライナへの侵攻を続けているロシア軍と東部バフムートで硬直状態となる中、ウクライナ軍はドニプロ川を渡り南部でも攻防が続いているよ。そんな時、ロシア軍が最後の砦となるクリミア半島に竜の歯を設置し塹壕を掘っている動画が公開されたな。ウクライナ軍の進撃が順調でロシア軍は退路を確保しているとも言われているが、まだロシア軍の防衛線が完全に突破されたわけでもないし、ウクライナ軍も油断できないぜ。そうだね。さて今回は、クリミア半島に設置された竜の歯について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。クリミア半島の先住民族であるクリミアタタール人とウクライナ人からなる軍事パルチザン運動組織のアテシュは、10月4日にクリミア半島の東端に位置する港湾都市フェオドシア付近に、防衛線とみられる、対戦車障害物として知られている竜の歯らしきものが映っている映像を公開したよ。このクリミア半島は2014年、ロシアに一方的に併合されており、ウクライナはクリミア半島を奪還すると表明しているね。竜の歯ドラゴンの歯とは対戦車障害物とも戦車のような無限軌道のキャタピラーで走行するために道路以外の不整地でも移動可能なものの動きを妨げるために、設置された人工の防御用の障害物で、鉄筋コンクリート製の三角錐や四角錐の突起物を敵の戦車が向かってくる方向に対して直角になるように、数百メートルから数キロメートルの長さに密に並べて敷き詰めてあり、さらに複数の列で構成され戦車が走行できなくなるような構造になっているぜ。そもそも戦車は分厚い装甲で、無限軌道より道路がない荒れた不整地のような場所でも走行できるが、幅がある川や深く掘られた塹壕などは容易に乗り越えることができず、竜の歯のように鉄筋コンクリート製の硬い障害物を乗り越えようとすれば、戦車の底部が突起物に乗り上げてしまい、キャタピラーが地面から離れてしまうので、無限軌道ができず身動きができなくなってしまうわけだ。このような戦車の弱点をついたのが、竜の歯と呼ばれる人工の障害物で一般的には鉄筋コンクリート製の四角錐の障害物が戦車の走行を妨げるように徐々に高く、複数列に敷き詰められているぜ。戦車が激突した際に竜の歯が壊れたり、ずれたりするのを防ぐために近い位置から2メートルの深さにコンクリートの土台を埋め、その上に竜の歯を乗せるような作りで戦車が激突したくらいでは壊れないのが一般的だね。このような四角柱の多くのブロックが地面に密に敷き詰められている様子が竜の歯のように見えることから、こう呼ばれるようになったと言われているよ。竜の歯は、第二次世界大戦時ヨーロッパの戦域ではすでに使用されており、向かってくる戦車等の機甲師団の進撃を食い止めるために考案された古い対戦車用の障害物ではあるんだけど、戦車の性能が強化され現代化したとしてもキャタピラーを左右に有するという基本的な構造自体は変わらないのだから、戦車の進撃を食い止める方法としてはシンプルだが、今でも有用だと考えられているんだ。ロシアは占領したウクライナの各地、ほぼ全域を制圧しているルハンシク州の西端において、ロシア国境の近くから南のドネツク州との境界あたりや、ドネツク州からザポリージャ州にかけての要所に竜の歯を設置しており、3列に並べられた竜の歯は数百キロから千キロメートルに及ぶとされ、その両側には巨大な塹壕が掘られ三重の防衛線が設置されている様子が人工衛星の画像で確認されているね。しかし、短期間でこのような広範囲にわたって設置したとすれば、この竜の歯は地下深くにコンクリートの土台を設置し梁を埋めて強固にした本来の構造ではなく、四角錐の突起物を地面に設置しただけの箇所が多くあるのではないかと見られているぜ。ウクライナ国防省が SNS に投稿された動画ではイギリスがウクライナに供与した新型の主力戦車のチャレンジャー2が、あっさり竜の歯を押しのけ突破している様子の動画が公開されており、今回、動画で確認されたようにロシア軍が設置した竜の歯は地下深くに土台を作ったりせず、ウクライナの反撃に間に合わせるため戦車が簡単に突破できるくらいの障害物に過ぎなかったのではないかと思われるね。今回、クリミア半島の東端に位置しているフェオシアで竜の歯が設置されているのが確認されましたが、
ロシア本土のグラスノダール地方とクリミア半島をつないでいるクリミア大橋が架かっているケルチ海峡があるケルチ半島の南西方向にあり、黒海に面した港湾都市で、オランダのシンクタンクであるハーグ戦略研究センターに所属している戦略アナリスト、フレデリック・メルテンス氏によると、フェオドシア北東部にあるとされているユーノハは、町から約16キロ離れたケルチ半島の根本部分の最も狭い部分に設置されているというよ。今年6月初旬から反転攻撃作戦を開始したウクライナ軍のザポリージャ州の攻撃軸における本命は、ドニプロ川を渡りウクライナ軍の支配下にあるオレホボから鉄道交通の要衝であるトクマクを経て、アゾフ海に隣接するザポリージャ州南部の要衝であるメリトポリを奪還した後に、ロシア国内のロストフナドヌからドネツク州とザポリージャ州を経由してヘルソン州南部やクリミア半島への補給路である、いわゆる陸の回廊を切断することにあり、そこからヘルソン州のロシア軍の防衛線を突破しクリミア半島の奪還を目指すことが最終目標と見られているな。もしこれが実現したなら、2014年に併合して以来クリミアに駐留しているロシアの部隊を維持していくのが難しくなるぜ。ウクライナ軍がこのような作戦で前進してくることは、クリミア半島を占拠しているロシア軍は当然わかっており、クリミア半島北部のジャンコイやアルムヤンスクとヘルソン州とをつなぐ地域に、ユーノハや塹壕による防衛線を構築していることが衛星画像などで確認されているよ。フェオドシア北東部にあるとされているユーノハがその場所に存在するのが事実なら、ウクライナ軍の反転攻勢作戦によりクリミア半島北部から進撃してくると見られるウクライナ軍からフェオドシアを防衛するものとは考えにくいんだ。また、ウクライナ海軍の戦力を考えたとして、ウクライナ軍がクリミア半島への上陸作戦を試みる可能性はまずないだろうな。すると、ロシア軍がこのユーノハを構築した本当の目的はケルチ半島の守りを固め、さらにクリミア大橋を守るという可能性が非常に高いとの見方が出ているぜ。もし、ウクライナ軍がケルチ半島へ進軍するのを防ぐためにユーノハが設置されたのであれば、ロシア軍はクリミア半島までウクライナ軍が突破してくると考えている証拠であり防衛の準備をしているとも取れ、さらには、ウクライナ軍がザポリージャ州のロシア軍の防衛線をも突破し、トクマクやメリトポリを奪還しクリミア半島に押し寄せてくると想定しており、クリミア大橋をロシア本土への退却路と考えているのではないかと指摘する声も出ているらしい。クリミア半島の先住民族であるクリミアタタール人とウクライナ人からなる軍事パルチザン運動組織のアテシュは、フェオドシア近郊におけるユーノハ設置の情報の他に、クリミア半島においてロシア軍の長距離地対空防空ミサイルシステム S-300 が設置されている7地点を特定し、同半島南部のシンフェロポリの北にあるグバルディスコエ空軍基地周辺で新たな要塞が、気づかれていることを確認したことも明らかにし、ロシア軍がクリミア半島の防衛を固めていると見ているね。その他、10月1日にはウクライナ軍との関連のある国の公的機関国民レジスタンスセンターも、ロシア軍はクリミア半島の内陸の町に防空装備を移送し、町を防衛するために建造物を強化をしているとの報告をしているみたい。今では、ロシア軍は広範囲のユーノハの設置や塹壕堀に労力を費やしており、これまで占領してきた地域の防衛に徹して、守りを固めている状況だが、このユーノハの有用性については西側のメディアや軍事専門家の間では疑問視する声もあるようだぜ。ロシア人による反プーチン政権武装組織が2023年5月22日、ウクライナ側から国境を越えてロシア西部のベルゴロド州へ侵入し、複数の戦車や装甲車両を投入しロシア軍が設置したユーノハと塹壕の防衛線をあっさり越えロシア領内部核に侵攻したよ。この防衛線の建設にはベルゴロド州では100億ルーブル約186億2600万円を投じてこの防衛線を築いており、同州のバチェスラフ・グラドコフ知事は昨年4月から始まった防衛線建設作業がようやく完了し、ベルゴロド州の防衛は万全になったと。今年の3月に宣言していたのにもかかわらず、武装集団はユーノハを迂回しロシア軍の兵士が少ない場所を選び、あっさりと防衛線を越えてしまったらしいな。今ではロシア軍の兵力不足は慢性化しており、
他の地域でも同様に防衛線を突破される可能性は大きく、西側諸国では U の葉の設置にどれだけの効果があるものかと注視しているね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。ウクライナ南部のヘルソン州フラドキウカの近郊で、ドニプロ川東岸方面に弾薬を輸送しようとしていたロシア軍のトラック数十台からなる車列を攻撃したことが伝えられているみたい。その情報によると、ウクライナ軍はロシア軍の車列の先頭と最後尾のトラックに攻撃を加えて破壊し、車列の身動きができないようにした上で、アメリカから供与されている高機動ロケット砲システムハイマースや、M270 などの多連装ロケット砲システムマースから発射可能な長射程の GPS 精密誘導ロケット弾 M30 による攻撃であったとされているな。うんうん。さて今回はウクライナ軍がエルソン州のロシア軍兵団を攻撃した件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。さて、奇襲攻撃を受けたロシア軍部隊では驚いた兵員がチリジリになって逃げ惑ったとされ、ロケット弾による二次攻撃を受けたことでさらなる誘爆を誘い、トラック16台と兵員25名が戦死したと報じられたよ。このマースから発射する長射程の G マースには単一弾頭型の M31 ロケット弾と、クラスター弾頭を装備した M30 ロケット弾があるんだけど、ウクライナ軍でこれらを攻撃対象によって使い分けているとされ、今回の攻撃対象となったトラックでは装甲が薄いことからクラスター弾頭の M30 が使用されているみたい。M30 ロケット弾には644個の小弾が搭載されていて、その一つは缶コーヒー程度の大きさで、攻撃目標に着弾する直前に任意の高度で小弾を散布し100メートル四方にばらまかれるクラスター弾となっているぜ。ウクライナ軍ではこれを物資集積所や野戦車両修理どころ、またトラックなどの車列に対して以前から使用しており、ロシア軍は最前線に輸送するための弾薬燃料食料などの物資集積所を分散させたり、故障した戦闘車両を修理するための拠点などをロシア国内へ交代させたりして最前線での運用に支障をきたしていると見られているな。装甲が薄いトラックに小弾が命中すれば火災を引き起こし、搭載されている積み荷が爆薬であれば、それによって誘爆を引き起こし、車列のトラックに次々に誘爆していくことも考えられ、クラスター弾を使用する効果は非常に大きいと言えるわけだ。ウクライナ軍ではこのようなロシア軍の車列に対する待ち伏せ攻撃をハイマースなどが供与される以前から実施していて、記憶に新しいのは2022年3月頃に首都キーウの攻略を目指したロシア軍部隊の戦車などが一列になっていた車列に対して同様の攻撃を実施したほか、2023年になっても2月にドネツク州のブフレダールなどでロシア軍の装甲戦闘車の車列の前後の車両を狙う攻撃を仕掛けて大きな損害を与えていたよ。これらの待ち伏せ攻撃を実施する際に必要なのはロシア軍の車列の位置を正しくつかむことであり、そのためには最前線よりもはるかに後方まで偵察用ドローンを送り込まなければならないんだ。移動しない弾薬庫や燃料庫などの兵站集積施設や司令部、兵舎などを狙うのであれば、目標の座標さえ入力しておけばあとは GPS によって誘導してもらえるが、移動する車列の位置を予測してあらかじめインプットすることはほぼ不可能だが、100メートル四方に小弾をばらまくクラスター弾頭であれば、おおよその到達点が想定できれば攻撃が可能となるってわけ。ここに来てウクライナ軍がヘルソン州内でこのような後方で補給を担当しているトラックなどの車列を攻撃できるようになったのには、ウクライナ軍がドニプロ川東岸地域に自由に偵察ドローンを飛行させることができるようになったためであるとの指摘が出ているみたい。ウクライナ軍は11月17日、ヘルソン州のドニプロ川東岸において海軍歩兵部隊が西岸からの渡河作戦を成功させて、東岸に複数の拠点を確保したことを明らかにし、ウクライナ軍参謀本部のアンドリー・コバヨフ報道官はウクライナ軍部隊はドニエプル川東岸でロシア軍を撃退し、地方を固めたと述べたよ。ウクライナ軍はさらに、この渡河作戦によってドニプロ川東岸に展開していたロシア軍の兵士3400人以上を死傷させたほか、
多数の兵器や装甲戦闘車両に軍用車両などを破壊したとして、ロシア軍に大きな打撃を与えたとしているな。海軍歩兵部隊を溶かさせたウクライナ海軍もまた、溶か作戦においては一連の成功を収めたとし、複数の橋頭保を築いてドニエプル川東岸での作戦を実施して成功させたとして表明したぜ。ウクライナのゼレンスキー大統領は17日、ウクライナ軍の兵士がドニエプル川において高速艇などを使った溶か作戦を実施している様子を撮影した画像を公表して、我が軍の力強い前進に感謝するとテレグラムに投稿したよね。このことを報じたロイター通信など西側諸国のメディアでは、ウクライナ軍がドニプロ川東岸に複数の橋頭保を確保できたことによって、今後は戦車などの重装備や大量の物資を溶かさせることが可能になったとして、ヘルソン州から2014年からロシアによって不当に実効支配されているクリミア半島への補給路を遮断できるようになったばかりか、直接クリミア半島に侵攻して奪還する可能性が開けたとしているんだ。ドニプロ川東岸における溶か作戦については、昨年の10月から11月にかけて、ヘルソン州の州都ヘルソンを含むドニプロ川の西岸地域からロシア軍が東岸に撤退して以来、ドニプロ川を挟んで西岸をウクライナ軍が、東岸をロシア軍が支配して対峙している状態が続いていて、ウクライナ軍はアントニフスキー橋などの橋梁が破壊されたドニプロ川を何度か溶かしては、東岸に反攻拠点を築こうとする動きを繰り返し試みていたよ。そして、11月14日にウクライナのイェルマーク大統領府長官が、アメリカのシンクタンクハドソン研究所が開催した講演会に出席し、その壇上においてこれまでの状況によってあらゆるところから無理だとされていたことに反して、ウクライナ軍はロシア軍によって占領が続いているドニエプル川東岸に溶かして橋頭保を築くことができたとして、ウクライナ軍は、不当にロシアによって実効支配されているクリミア半島の奪還に向けて、反転攻勢は一歩一歩着実に進んでいると述べ、その発言がウクライナ大統領府のウェブサイトに掲載されたことによって、ウクライナ軍がドニプロ川を溶かしたことをウクライナ政府が公式に確認した形になっていたな。さらに、このイェルマーク大統領府長官の講演の後、11月15日にはロシア側からもイェルマーク大統領府長官の発表を裏付けるかのように11月15日、ロシア側が任命したヘルソン州知事であるウラジーミル・サルド氏が、ウクライナ軍がドニプロ川の溶かに成功して東岸地域に拠点を築いたと発言して、ロシア当局関係者として初めてウクライナ軍が溶かしたことを認めていたぜ。このウクライナ軍による溶か作戦が成功したと見られるその裏には、ドローンの活用が重要な役割を果たしているとされ、ロシア側の軍事ブログがドニプロ川を溶かしているウクライナ軍のドローン活用について言及しているらしい。それによると、ウクライナ軍がドニプロ川東岸で飛行させているドローンは何の制限も受けておらず、自由に飛行しているとして、ロシア軍の電波妨害などのドローンに対するソフトキル攻撃が機能しておらず、ウクライナ軍が思うままにドローンを運用しているというわけだ。その上で、ドニプロ川東岸クリンキー周辺では中国製ドローンなどがウクライナ軍歩兵部隊の目として機能しているため、正確な砲撃が実施されており、ロシア軍は地雷原に入り込んでしまったかのように身動きが取れなくなっているとして、ロシア軍がウクライナ軍のドローンによる偵察を阻止できないためにとかを許し、橋頭保を確保されることになったと指摘しているよね。そしてとか作戦の成功によって、ウクライナ軍のドローンはさらにロシア軍占領地域の奥深くまで飛行できるようになり、後方の兵站輸送への攻撃も可能になったことで、南部戦線のロシア軍は補給に苦しむようになり、溶かしたウクライナ軍を撃退できていないとの見方が広がっているみたい。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。2023年6月上旬に開始されたウクライナ軍による反転攻勢作戦の進捗が停滞しているとされている中、南部ヘルソン州を流れるドニプロ川周辺におけるウクライナ軍の動きが活発化していると西側諸国のメディアが報じているね。このことについて、11月14日にウクライナのイェルマーク大統領府長官が、
アメリカのシンクタンクであるハドソン研究所に開催された講演会の壇上においてあらゆる予想が無理だとしていたことに反して、ウクライナ軍はロシア軍による占領が続いているドニエプル川東岸に共闘法を築いたとして、ウクライナ軍は不当にロシアによって実効支配されているクリミア半島の非武装化に向けて奪還すべく、我々の反転攻勢は一歩一歩着実に進んでいると述べた発言がウクライナ大統領府のウェブサイトに掲載され、ウクライナ軍がドニプロ川を溶かしたことをウクライナ政府が公式に確認したぜ。さて今回はウクライナ軍のドニプロ川溶かをロシア側が認めた件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。ウクライナ南部では昨年10月から11月にかけて、ヘルソン州の州都ヘルソンを含むドニプロ川の西岸地域を占領していたロシア軍が東岸に撤退して以来、強大なドニプロ川が両軍を隔てる境界となっていて、西岸をウクライナ軍が、東岸をロシア軍が支配して対峙している状態が続いていて、ウクライナ軍はアントニフスキー橋などの橋梁が破壊されたドニプロ川を溶かして、東岸に反攻拠点を築こうとする動きを繰り返し試みていたんだ。このイェルマーク大統領府長官の講演に続いてロシア側からも11月15日、ロシア側が任命したヘルソン州知事であるウラジーミル・サルド氏が、ウクライナ軍がドニプロ川の渡河に成功して東岸地域に拠点を築いたことを、ロシア当局関係者として初めて認めたよ。サリド知事は SNS のテレグラムに、少人数のウクライナ兵がドニプロ川東岸の集落であるクリンキーに侵攻したがロシア軍に包囲され、砲撃、ミサイル、ロケット弾、ドローンなどによる攻撃に耐えていると投稿して、溶かしたウクライナ軍は小規模の編成であり、ロシア軍が溶か地域に援軍を送ったことによって、ウクライナ軍は大きな損害を被っているとも述べているが、このことを裏付けるような情報は今のところはどこからも発信されていないぜ。ただ、ロシア系の軍事ブログではドニプロ川東岸において、ロシア軍は砲兵部隊を動員してクリンキー付近のウクライナ軍に対して砲撃を実施しているにもかかわらず、クリンキーから敵を掃討できておらず、仕方なく他の地域から部隊を移動させているほか、予備戦力の投入を余儀なくされているとした上で、ウクライナ軍はドニプロ川河口のオチャコフとキンバーンサスの間にあるペルボマイスキー島や、水力発電所のダムが破壊されたことで水位が大きく低下したノーバカホフカ付近や、ゴルノスタエフカ、カイリ、バシリフカなどで溶かする計画を練っていると指摘しているが、これについても裏付けるような証拠となる動画や画像などは確認されていないらしいな。いずれにしても、ウクライナ軍がドニプロ川を溶かしていることは事実であり、溶かした部隊は小規模と言われながらもウクライナ軍は BTR-4 などの水陸両用の装甲兵員輸送車を、東岸に渡すなどして活発な動きを見せているわけだね。ただし、戦車や大規模な兵員を溶かさせるには浮き橋などを架橋するか、フェリーなどを使用して渡すしかないのであるが、現時点ではウクライナ軍がそれらを用意しているとする兆候は確認されていないため、ウクライナ軍の行動が何を意味しているのかについてその詳細は不明だぜ。このドニプロ川東岸での戦闘において、ロシア側の軍事ブログがドニプロ川を溶かしているウクライナ軍のドローン活用について言及していて、それによると、ウクライナ軍がドニプロ川東岸で飛行させているドローンについては何の制限も受けておらず、ウクライナ軍が自由に飛行させているとして、ロシア軍が実施しているはずの電波妨害などのドローンに対するソフトキル攻撃が成功しておらず、ウクライナ軍が思うままにドローンを活用していることを指摘しているよ。その上で、クリンキーの周辺では中国製ドローンなどがウクライナ軍砲兵部隊の目として機能しているため、ウクライナ軍による正確な砲撃が実施されており、ロシア軍はまるで地雷原に迷い込んだかのように身動きが取れなくなっているとして、ロシア軍がウクライナ軍のドローンによる偵察飛行を阻止することができてないことから、溶かしたウクライナ軍が現時点で小規模であるからと楽観視して放置しておくべきではないと述べたんだ。これについてはアメリカ防契約管理局 DCMA 品質監査官だったトレント・テレンコ氏が、ウクライナ軍は溶か作戦に際して、
ロシア軍のドローンを操作する電波を妨害する機材を東岸に複数を持ち込んだ上で、この妨害機器の干渉を受けない周波数帯域を使う大型の FPV ファーストパーソン11人称視点ドローンを使用したとしたと語っていたみたい。そして、それと並行して、ウクライナ軍はこの FPV ドローンや数は少ないが有人航空機などによってロシア軍が運用している、ドローンの電波妨害装置を探しては破壊することを繰り返ししたため、ロシア軍は自軍のドローンを飛行させられないばかりでなく、ウクライナ軍のドローンがドニプロ川上空を越えて東岸地域を飛行することを妨害できなくなったと述べ、ウクライナ軍がロシア軍の電波妨害装置を精密攻撃で破壊したことを示す動画や画像などの視覚的な証拠は多数あるとした上で、ロシア軍が東岸に橋頭保を築こうとしているウクライナ軍を撃退できない理由としていたらしいな。このウクライナ軍によるヘルソン州での動きについては、6月上旬から始まった反転攻勢作戦の陽動的な作戦なのではないかとされていたのであるが、その反転攻勢の主攻撃軸とされるザポリージャ州のロボティネ方面の戦況は、9月下旬にロボティネを奪還してその東のベルベイブと南のノボプロコピフカに到達する勢いだったものの、ウクライナ軍の勢いはここまでで、11月中旬時点でどちらの集落もまだロシア軍が支配しているよ。11月に入ってウクライナ軍の反転攻勢の勢いは全く見られなくなり、ザポリージャ州の戦線のみならずドネツク州の南部でも進められていた攻撃も進展しているとの報告は聞かれず、そればかりか北東部のハルキウ州クピャンスク方面やドネツク州で昨年から激戦が続いているバフムート方面及びアウディーユカ方面では、ロシア軍が攻勢を強めているためにウクライナ軍の苦戦ぶりが伝わっているよね。この情勢の中、ウクライナ軍のザルジニー総司令官は13日、アメリカ軍制服組トップのブラウン統合参謀本部議長と電話会談を実施して、国内を占領し続けているロシア軍に対する冬季の反転攻勢計画などを協議したとして、ザルジニー司令官自身が通信アプリテレグラムに投稿したぜ。それによるとザルジニー総司令官とブラウン統合参謀本部議長は会談で、ロシア軍の攻勢が強くウクライナ軍の苦戦が伝えられている東部ドネツク州や北東部ハリコフ州の戦況を分析したとされ、ザルジニー総司令官はこれら地域でのロシア軍との戦闘について複雑化しているものの、我が軍によってコントロールされているとの認識を示した上で、差し迫って必要としているのは防空ミサイルシステム兵器であると伝えたらしいな。ゼレンスキー大統領は、13日に流された国民向けのビデオ演説においてウクライナ軍ではロシア軍の計画について把握しており、そのための対応策もすでに検討されているとして、ロシア軍の冬の動きについては把握できていることを強調しているようだね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。ここ最近のウクライナにおいては、ロシア軍の兵員と装甲戦闘車両などの装備の消耗が激しくなっていることが各地の戦線から伝えられていて、11月10日にはウクライナ空中機動軍の公式 Facebook と YouTube チャンネルに、アメリカから供与されている M142 高機動ロケット砲システムハイマースによってロシア軍の多連装ロケット砲システムマースが破壊したとされる動画が公開されるなどしているよ。ウクライナ国内において北北東部ハルキウ州から東部ドネツク州に、南部のザポリージャ州及びヘルソン州に及ぶ 1000km 以上の渡る戦線の中で、特に東部ドンバス地方ドネツク州の州都ドネツクに近い、アウディーユカ方面でのロシア軍の損害が極端に増えていることが報じられているぜ。さて今回はアウディーユカ方面の戦況が悪化している件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。ロシア軍第2諸兵科連合軍の霊下にあるスーコ旅団は10月10日、この侵略戦争開始以前からのウクライナ軍のドネツク州における防御拠点であるアウディーユカの制圧に向けて攻撃を開始したよ。ドネツク州の州都ドネツクの北 10km ほどにあるアウディーユカは、ロシアがウクライナに侵略する以前の2014年に、東部ドンバス地方ドネツク州及びルハンシク州で勃発したドンバス戦争の頃から、
ドネツク州をウクライナ政権から分離独立させてドネツク人民共和国の建国を目指す新ロシア派武装勢力とウクライナ軍との間の戦闘が継続していて、ウクライナ軍はアウディーユカの町全体を要塞化していたと言われているんだ。昨年9月にドネツク人民共和国の建国を宣言したドネツクの新ロシア派勢力から見れば、喉元にナイフを突きつけられたように感じられる位置にあり、この地を制圧しない限りドネツク州の全てを支配下に置くことができない彼らは、ロシア軍の協力のもとにこのアウディーユカを何としてでも制圧しておきたい意向があるものとみられ、ドネツク州を完全な形でロシア連邦として併合したいロシアのプーチン大統領としても何が何でも手中に収めたい都市であることは間違いないよね。アウディーユカ方面はウクライナ軍第110独立機械化旅団などが防衛に当たっていたが、その後ロシア軍の攻勢が激しくなったことで、西側諸国から供与された高性能兵器が装備された第47独立機械化旅団が増援として投入され、攻撃を加えようとしたロシア軍に対してウクライナ軍が損害を受けた戦闘車両数の14倍以上の損害を受けたとされているな。これまでの戦史から考えられている攻撃側と防御側の損害の比率は、攻撃側は防御側の3倍の損失が発生するとされているが、このアウディーユカではかつてないほどロシア軍の兵員と戦闘車両が増えているぜ。また、ウクライナ軍が反転攻勢に出ているザポリージャ州の戦線においても、攻撃側が防御側の3倍とする比率が当てはまらず、ウクライナ軍とロシア軍の損害はほぼ同等とされていて、ウクライナ軍の反転攻勢作戦が始まった6月上旬以降のロシア軍の損害は大きく膨らんでいるってわけだ。ロシアがウクライナへの侵略を開始した2022年2月24日以降の両軍の装備の損失撃破損傷域路角について、SNS やインターネットなどに投稿された動画や写真画像をもとに集計しているオープンソースインテリジェンス OSINT アナリストによると、ザポリージャ州における軍用車両の損失数は11月10日時点でウクライナ軍が518両、ロシア軍が600両とされているほか、アウディーユカ方面では同日の時点におけるウクライナ軍の軍用車両の損失数がわずか16両であるのに対して、ロシア軍の損失数は221両にも達していることが明らかにされたね。また一概に軍用車両といっても戦車や歩兵戦闘車などのような装甲戦闘車両や、兵員輸送用の非武装なトラックなどがあるが、その損失の内訳にも違いが見られ、ザポリージャ州ではウクライナ軍は歩兵の輸送に用いている装甲トラックを多く失っているが、ロシア軍においては戦車や補給用トラックの損失が比較的多いとされ、ロシア軍戦車の多くはウクライナ軍のドローンによる攻撃や歩兵携帯式対戦車ミサイルに、榴弾砲及びマースなどから発射される精密誘導砲弾やロケット弾によるものが多く、補給用トラックは補給戦場でウクライナ軍の攻撃を受けて破壊されているケースが多いとされているんだ。この両軍の損害状況を踏まえたものかは不明なんだけど、ウクライナのゼレンスキー大統領は11月14日夜に放送されたビデオ演説において、ロシア軍はドネツク州においてこれまで激戦が続いていたバフムート近郊よりも、アウディーユカ近郊でこれまでにない速いペースでかつ大規模に兵士と装備を失っているとした上で、アウディーユカ近郊でロシア軍が消耗すればするほど戦況の流れはロシア軍にとっては悪い方向に進むとして、ウクライナ軍がアウディーユカにロシア軍を引きつけて戦力の消耗を図る作戦を展開していると主張したよ。しかしながら、ロシア側のみならずウクライナ側の軍事ブログなどの情報では、アウディーユカの戦況はロシア軍の勢いが次第に増していて、15日時点でアウディーユカを包囲するかのように北と南からロシア軍が背後に回り込もうとする動きを見せているとされているな。これらの情報については、それを裏付けるような動画や画像などの視覚的な証拠が公開されていないものの否定する証拠もなく、兵士がどれだけ戦死しようと構わずにゾンビのように突撃を繰り返すロシア軍の人海戦術に対して、西側諸国からの砲弾などの供与が不足していることが報じられているウクライナ軍が次第に押されている可能性が高いとする声は多いぜ。いかにロシアがウクライナよりも大国で兵士として使える人口がはるかに多いとしても、
これほどの消耗を継続していてはその戦力は大きく低下し、やがては占領地の維持すら困難になると見る向きは多いが、そのためにはウクライナが長期戦に耐えなければならないってわけだ。しかしながら、ウクライナが長期戦に耐えるには膨大な資金が必要となるよね。これまでウクライナ政府は国内の税収入で賄いきれないほどに膨れ上がっている軍事費を、アメリカやカナダや EU などによる金融支援で賄っており、長期戦となればさらに大きな経済支援が必要となることは明らかだよ。アメリカのバイデン政権は10月20日に米国の安全保障ニーズに資金を供給するため緊急予算を議会に要請すると発表したが、その内訳はウクライナへの支援に600億ドル約9兆400億円、イスラエル支援に140億ドル、ウクライナ・イスラエル・ガザに対する人道支援に90億ドルなど、総額で1000億ドル約15兆600億円であるが、民主党の反対などによってアメリカ議会での審議は進んでいないんだ。バイデン政権ではこのままではウクライナ政府が2024年度の予算において、これまで全てを軍事費に充てていたものを経済関連の費用に回さなければならなくなるとして、財務長官、国防長官、国務長官、国際開発庁長官などが11月20日に、ウクライナへの予算支援の承認は早急に必要であり、ウクライナ支援600億ドルに含まれている、経済支援分の118億ドル約1兆8000億円だけでも先に承認してほしいと議会に要請したものの、下院での審議は開始されておらず、民主党上院トップのチャック・シューマー院内総務はこの緊急予算について、感謝祭の休暇から戻ってから審議を始めるとして動く気配がないぜ。ウクライナのゼレンスキー大統領は15日に、兵器の供与や戦費への支援よりも重要なことは、社会保障などへの財政支援であるとした上で、これらへの支援が途切れると我々は、これまで全てを軍事費に充てていた税収を社会保障などへ回さなければならなくなり、ロシアの侵略に対して危機的な状況に陥ることになるとして、西側諸国からの支援の滞りがウクライナの未来に大きな影響を及ぼすことを強調しているみたい。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。ウクライナへの侵攻を続けているロシア軍と東部バフムートで硬直状態となる中、ウクライナ軍はドニプロ川を渡り南部でも攻防が続いているよ。そんな時、ロシア軍が最後の砦となるクリミア半島に竜の歯を設置し塹壕を掘っている動画が公開されたな。ウクライナ軍の進撃が順調でロシア軍は退路を確保しているとも言われているが、まだロシア軍の防衛線が完全に突破されたわけでもないし、ウクライナ軍も油断できないぜ。そうだね。さて今回は、クリミア半島に設置された竜の歯について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。クリミア半島の先住民族であるクリミア・タタール人とウクライナ人からなる軍事パルチザン運動組織のアテシュは、10月4日にクリミア半島の東端に位置する港湾都市フェオドシア付近に、防衛線と見られる、対戦車障害物として知られている竜の歯らしきものが映っている映像を公開したよ。このクリミア半島は2014年、ロシアに一方的に併合されており、ウクライナはクリミア半島を奪還すると表明しているね。竜の歯ドラゴンの歯とは対戦車障害物ともいい、戦車のような無限軌道のキャタピラーで走行するために、道路以外の不整地でも移動可能なものの動きを妨げるために設置された人工の防御用の障害物で、鉄筋コンクリート製の三角錐や四角錐の突起物を敵の戦車が向かってくる方向に対して直角になるように、数百メートルから数キロメートルの長さに密に並べて敷き詰めてあり、さらに複数の列で構成され戦車が走行できなくなるような構造になっているぜ。そもそも戦車は分厚い装甲で、無限軌道より道路がない荒れた不整地のような場所でも走行できるが、幅がある川や深く掘られた塹壕などは容易に乗り越えることができず、竜の歯のように鉄筋コンクリート製の、硬い障害物を乗り越えようとすれば、戦車の底部が突起物に乗り上げてしまい、キャタピラーが地面から離れてしまうので、無限軌道ができず身動きができなくなってしまうわけだ。このような戦車の弱点をついたのが、
竜の歯と呼ばれる人工の障害物で一般的には鉄筋コンクリート製の四角錐の障害物が戦車の走行を妨げるように徐々に高く複数列に敷き詰められているぜ。戦車が激突した際に竜の歯が壊れたりずれたりするのを防ぐために近い位置から2メートルの深さにコンクリートの土台を埋め、その上に竜の歯を乗せるような作りで戦車が激突したくらいでは壊れないのが一般的だね。このような四角柱の多くのブロックが地面に密に敷き詰められている様子が、竜の歯のように見えることから、こう呼ばれるようになったと言われているよ。竜の歯は、第二次世界大戦時ヨーロッパの戦域ではすでに使用されており、向かってくる戦車等の機甲師団の進撃を食い止めるために考案された古い対戦車用の障害物ではあるんだけど、戦車の性能が強化され現代化したとしてもキャタピラーを左右に有するという基本的な構造自体は変わらないのだから、戦車の進撃を食い止める方法としてはシンプルだが、今でも有用だと考えられているんだ。ロシアは占領したウクライナの各地、ほぼ全域を制圧しているルハンシク州の西端において、ロシア国境の近くから南のドネツク州との境界あたりや、ドネツク州からザポリージャ州にかけての要所に竜の歯を設置しており、3列に並べられた竜の歯は数百キロから千キロメートルに及ぶとされ、その両側には巨大な塹壕が掘られ三重の防衛線が設置されている様子が人工衛星の画像で確認されているね。しかし、短期間でこのような広範囲にわたって設置したとすれば、この竜の歯は地下深くにコンクリートの土台を設置し、梁を埋めて強固にした本来の構造ではなく、四角錐の突起物を地面に設置しただけの箇所が多くあるのではないかと見られているぜ。ウクライナ国防省が SNS に投稿された動画ではイギリスがウクライナに供与した新型の主力戦車のチャレンジャー2が、あっさり竜の歯を押しのけ突破している様子の動画が公開されており、今回、動画で確認されたように、ロシア軍が設置した竜の歯は地下深くに土台を作ったりせず、ウクライナの反撃に間に合わせるため、戦車が簡単に突破できるくらいの障害物に過ぎなかったのではないかと思われるね。今回、クリミア半島の東端に位置しているフェオシアで竜の歯が設置されているのが確認されましたが、ロシア本土のグラスノダール地方とクリミア半島をつないでいるクリミア大橋が架かっているケルチ海峡がある、ケルチ半島の南西方向にあり、黒海に面した港湾都市で、オランダのシンクタンクである、ハーグ戦略研究センターに所属している戦略アナリスト、フレデリック・メルテンス氏によると、フェオドシア北東部にあるとされている竜の歯は、町から約16キロ離れた。ケルチ半島の根本部分の最も狭い部分に設置されているというよ。今年6月初旬から反転攻撃作戦を開始したウクライナ軍のザポリージャ州の攻撃軸における本命は、ドニプロ川を渡りウクライナ軍の支配下にあるオレホボから鉄道交通の要衝であるトクマクを経て、アゾフ海に隣接するザポリージャ州南部の要衝であるメリトポリを奪還した後に、ロシア国内のロストフナドヌから、ドネツク州とザポリージャ州を経由してヘルソン州南部やクリミア半島への補給路である、いわゆる陸の回廊を切断することにあり、そこからヘルソン州のロシア軍の防衛線を突破し、クリミア半島の奪還を目指すことが最終目標とみられているな。もしこれが実現したなら、2014年に併合して以来クリミアに駐留しているロシアの部隊を維持していくのが難しくなるぜ。ウクライナ軍がこのような作戦で前進してくることは、クリミア半島を占拠しているロシア軍は当然わかっており、クリミア半島北部のジャンコイやアルムヤンスクとヘルソン州とをつなぐ地域に、竜の歯や塹壕による防衛線を構築していることが衛星画像などで確認されているよ。フェオドシア北東部にあるとされている竜の歯がその場所に存在するのが事実なら、ウクライナ軍の反転攻勢作戦によりクリミア半島北部から、進撃してくると見られるウクライナ軍からフェオドシアを防衛するものとは考えにくいんだ。また、ウクライナ海軍の戦力を考えたとして、ウクライナ軍がクリミア半島への上陸作戦を試みる可能性はまずないだろうな。すると、ロシア軍がこの竜の歯を構築した本当の目的はケルチ半島の守りを固め、さらにクリミア大橋を守るという可能性が非常に高いとの見方が出ているぜ。もし、
ウクライナ軍がケルチ半島へ進軍するのを防ぐために竜の歯が設置されたのであれば、ロシア軍はクリミア半島までウクライナ軍が突破してくると考えている証拠であり防衛の準備をしているとも取れ、さらには、ウクライナ軍がザポリージャ州のロシア軍の防衛線をも突破し、トクマクやメリトポリを奪還しクリミア半島に押し寄せてくると想定しており、クリミア大橋をロシア本土への退却路と考えているのではないかと指摘する声も出ているらしい。クリミア半島の先住民族であるクリミアタタール人とウクライナ人からなる軍事パルチザン運動組織の、アテシュはフェオドシア近郊における竜の歯設置の情報の他に、クリミア半島においてロシア軍の、長距離地対空防空ミサイルシステム S300 が設置されている7地点を特定し、同半島南部のシンフェロポリの北にあるグバルディスコエ空軍基地周辺で、新たな要塞が築かれていることを確認したことも明らかにし、ロシア軍がクリミア半島の防衛を固めていると見ているね。その他、10月1日にはウクライナ軍との関連のある国の公的機関国民レジスタンスセンターもロシア軍は、クリミア半島の内陸の町に防空装備を移送し、町を防衛するために建造物を強化をしているとの報告をしているみたい。今では、ロシア軍は広範囲の竜の歯の設置や塹壕堀に労力を費やしており、これまで占領してきた地域の防衛に徹して、守りを固めている状況だが、この竜の歯の有用性については西側のメディアや軍事専門家の間では疑問視する声もあるようだぜ。ロシア人による反プーチン政権武装組織が2023年5月22日、ウクライナ側から国境を越えて、ロシア西部のベルゴロド州へ侵入し、複数の戦車や装甲車両を投入し、ロシア軍が設置した竜の歯と塹壕の防衛線をあっさり越えロシア領内深くに侵攻したよ。この防衛線の建設にはベルゴロド州では100億ルーブル約186億2600万円を投じてこの防衛線を築いており、同州のバチェスラフ・グラドコフ知事は昨年4月から始まった防衛線建設作業がようやく完了し、ベルゴロド州の防衛は万全になったと、今年の3月に宣言していたのにもかかわらず、武装集団は竜の歯を迂回し、ロシア軍の兵士が少ない場所を選び、あっさりと防衛線を越えてしまったらしいな。今ではロシア軍の兵力不足は慢性化しており、他の地域でも同様に防衛線を突破される可能性は大きく、西側諸国では竜の歯の設置にどれだけの効果があるものかと注視しているね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。